はい、ということで、お正月のスペシャルバージョンに続いて、なんと4月、今月もお堀サックス研究所にお邪魔することになりました。これは迷うかもわかんないね。やっぱ一番そのこっちとして気になるのは、はい、まあ、この辺の大きさをね、こうどうやって取るかね、こうっていうの吹きやすさを変わってくる。ガーデラとかが、うん、その広いんですか、その部屋の。広い、ガーデラは広い。だから例えばそれ、ね、それさ、これ、はいはい、これレトロリバイバル、これはガーデラのコピーだよね、はい、もうほらすごい大きいでしょ。あ、そこもだんだんカーブが始まるとかで、はい、そこの長さ、このカーブの始まるとこ の, あのポイントで、はい、あの結構違うんですよ、吹き心地が。そういう方がロングフェイシングの方が、そのガーデラのタイプはフェイシングはな